生まれて初めてのもんですからここでやるのすいません、はい、手に上がりましたら申し訳ございません。あのただいまより集団疎開の、聞こえない、おかしいな、ちょっと先が大きな方だった、はい、やってみて。ただいまより集団疎開ダメですね。聞こえてますよ、聞こえてますって、いいですか、俺も反対反対でしょ、それで福島集団疎開裁判の説明会を行いたいと思います。説明会判決の、すいません、やり直しとお願いします。福島集団疎開裁判の判決の説明会を行います。今日はよろしくお願いいたします。お忙しいところ本当に、あの先日は判決のすぐ後に記者会見をいたしましたが、その説明ではあまりにもあの分かりにくかったということもありまして、今回改めて皆様をお呼びして、詳しく分かりやすくあのご説明したいと弁護士の先生たちがあの企画した会でございます。また後で質問タイムとかいろいろあると思いますが、私たちも今日は緊急の先生のこの、会見で説明会であのちょっと不手際もあるかもしれませんが、頑張ってやってきますのでまず最初に、柳原先生、あ、違う、高前先生、すいません、高前弁護士から、説明がありますのでよろしくお願いいたします。あ、弁護士の高前です、どうぞよろしくお願いします。今日は2時間しか時間がなくて、できればあの質疑応答の時間をたくさん取りたいと思いますので、できるだけ簡潔にやりたいと思います。それであの福島集団疎開裁判の経過なんかを記載したあの表裏4枚のペーパーを先ほどちょっと用意したんですが、こちらの方に、受付の方にあるので、もしお手元にない方は、ご覧いただきながらお聞きいただいた方が分かりやすいと思うので、お手元にお聞きください。それで今、司会の岡田さんの方からあの分かりやすく説明をということだったんですが、何分にもですね、弁護団の中でもですね、この判決の解釈をめぐっては、まあ、井戸さん、私、柳谷さん、三者三様ででしてね、なかなかあの意見の一致を見ないところがあって、裁判官の合議よりもっと割れてるんじゃないかということが言われてるんで、あのどこまで皆さんにこうご納得いただける説明ができるか、ちょっと不安なんですが、あのとりあえず私の方から私の考えているこの裁判の決定の内容も説明させていただきます。まず簡単に経過からご説明しますと、ここに書いてある通りなんですが、平成20全部原稿を平成でやってあります。平成23年の3月11日に原発事故が発生しまして、約その3ヶ月後の6月24日に本件の仮処分を申し立てました。福島地裁の郡山支部というところに、申し立て人の子どもの数は14名でした。基本的な請求の内容はですね、子どもに安全、これ安全というのはどういう基準かというと、年被爆線量が1ミリシーベルト以下の環境、そういう安全な環境で教育を受ける権利が子どもにはあるんだと。で、郡山市にはそういう形での教育をさせる義務があるんだと。で、現状では市内、郡山市内での教育をやめるしかないんだと。安全な教育ということを考えた場合は、他で教育するしかないんだと。だから、子どもの現在の教育環境を損なわない形態での教育、それは子どもの集団の疎開しかないので、疎開を求めるという、まあ、あのかなりあのラフではあったんですが、あのこういうものだけ請求いたしました。そうしたところ、かなりあの柳原さん、これはもう主任の弁護人は、弁護士さんは柳原弁護士だったわけなんですが、まあ、半年ぐらいで結論は出るだろうというふうな見通しだったんですが、伸びに伸びまして、平成24年の12月の16日、約1年半たつ、どうして、あ、そうか、ごめんなさい、平成、あ、23ですね、ごめんなさい、23年の12月16日ですね、これちょっとミスタンクありました、23年の12月16日に決定が、そうでしたっけ、はい、決定がありました、却下の決定がありました。で、即日控訴いたしまして、仙台高裁へ抗告しました。で、仙台高裁の抗告
に対する判断が出たのが、今年の4月24日という、こういう流れになります。ですから、会社分の申し立てをしてから約2年かかったという形になります。で、仙台高裁も郡山の支部も同じように却下しているんですが、却下した理由っていうのは全く違うので、そこからまずご説明したいと思うんですが、私のペーパーの2の仙台高裁の決定というところの2段目の結論というところをまだ後回していいと思うんですが、この危険認識というところをちょっと見ていただきたいんですが、福島地裁の郡山支部はこういう形で判断していました。年間100ミリシーベルト未満の放射線量を受けた場合における万発性障害の発生確率について実証的な裏付けがないと、いわゆる万発性障害についても実証的な裏付けがないことや、平成23年4月19日付文科省通知において年間20ミリシーベルトが暫定的な安全目安とされていることを踏まえると、申し立て人にこれまで原発事故からこれまでに、被曝量被曝を浴びてたとしても年間1ミリシーベルトを超える被曝量が見込まれるとしてもですね、万発性障害についても切迫した危険性は認められないという、こういう形で万発性障害自体を否定したんですね。でここでは100ミリシーベルトという言葉を使って、これはキーワードになる、当時のキーワードだったんですが、これを出してきて万発性障害そのものを否定したということなんですね。ですから当然放射線の被害については、その遅れてやってくる被害と直ちに発生する被害、2つあるわけなんですが、現実の被害も否定してますし、万発性被害についても証拠がないからという形で否定しました。それに対して、その約1年半後に出た仙台高裁はどういう判断をしたかといいますと、仙台高裁はこういう形で説明しております。環境省や郡山市は、年間被曝線量が年1ミリシーベルト以下、これ0.23 マイクロシーベルトパーアワーというふうになっているんですが、の空間線量を目標に除染活動を一生懸命やっていると。しかし、郡山市の現状は上基準を超えてしまっていると。ただ、超えているんだけども、広告人が通学する学校の空間線量は、年1ミリシーベルトには達していないけども、郡山市の平均的な空間線よりは低くなっていると。これは一応除染の効果があったんであろうというふうに言ってるんですね。しかし、その結果、ここからが重要なんですが、その結果、広告人は強染料ではないが、低染料の放射線に間断なくさらされていると。現在も間断なくさらされていると。要するに、1メルシーベルト以下にはなってないので、低染料の放射線に間断なくさらされていると。で、低線量の放射線に長期間継続的にさらされることで、生命、身体、健康に被害の発生が危惧されると。で、チェルノブイリ事故、ここで持ってくるんですが、チェルノブイリ事故後に児童に発症したとされる健康被害に鑑みれば、福一原発付近一帯で生活、居住する人々、とりわけ児童の生命、身体、自由に、由々しい事態の進行が懸念されると、こういうふうに言ったんですね。でその後で、除染の効果は先ほど言ったように限定的だから、こういうふうな放射線被曝の危険からは、現在容易に解放されない状態にあるんだと、郡山市民はこういう状態にあるんだとまで言ったんですね。で、広告人ら、私たちはこの裁判で放射線の万発性被害を問題としている、というふうに裁判所は確認した上で、ところが最後に、郡山市は特に強染料の被曝にさらされているわけでもなく、避難区域等に指定されているわけでもなく、児童を含む多くの住民が生活しており、その生命、身体、健康に対し、中長期的には懸念が残るものの、現在、直ちに不可逆的な悪影響を及ぼす恐れがあるとまでは、証拠上認め難いということで、7番で直接、突然、そのいわゆる直ち直接損害というものを持ってきて、それまで の万発性障害に対して非常に危険だと、で郡山の人たちは常にそういう危険な状態にさらされていると、でなかなか解放されない状態にあるということを、ポンとこうひっくり返したという言い方がおかしいんですけども、はしごを登らせておいて、パンとはしごを外したような形の切除をしているんですね。
でこれを読んで井戸裁判官あ 井戸弁護士はなんかごめんなさい井戸弁護士はですねなんか狐に捕まえたっていうか本当にどういう何がなんだかわからない決定だっていうその論評されたわけなんです。それでただここでこの2つの危険認識のところを判断していただくとその郡山とその仙台で明らかに違うということが分かると思うんですね。でちょっと飛ばして3ページの評価のところを見ていただきたいんですが、ここで評価でちょっと私の総括で書いてあるんですが、1として両裁判所とも現実の危険いわゆる直ちに発生する危険は証拠上認定できないとしたが、万発性障害については全く異なる判断をしていると。で郡山支部は集団疎開を求めるには万発性被害についての厳格な証明が必要といった上で、しかし証明がないから申し立て人の請求は認めないという、まあ、極めてシンプルな三段論法で申し立て人らの請求を却下したんですね。でこの頃自主避難という問題が結構問題になってまして、自主避難にできるからいいじゃないか、自主避難すればいい、それでこと足りるんだということを郡山市の方が盛んに主張していたものですから、裁判所はそれに対して、まあ、自主避難のもができるからといって郡山市の責任は免除されないけども、まあ、区域外通学という手段もありますよというのことを申し立てにアドバイスしたんですね。これどういう指示だかよく分からないんですが、こういうことまで郡山の裁判所は言ってたということなんですね。他方仙台高裁はどうだったかというと、そのまたちょっと先ほど の論点表に戻っていただきたいんですが、万発性被害についてこれだけはっきり危険があると言ってしまったものですから、郡山支部と同様な形でシンプルにその申し立て人の請求を却下できなくなってしまったんですね。でこれは非常に裁判所としてはこういうことをするというのは非常に珍しいというか、裁判所は判決確認にあたって片方を負けさせるんであれば負けた方からケチがつかないような形にするために本当にシンプルに負けさせるんですが、今回はそういうことをしてないんですね。意図的にしなかったのかこうなってしまったのかわからないんですが、とにかく万発性被害を認めたものだから郡山市の決定みたいに単純に書けなくなったと。そこで何を持ってきたかというと非常に面白い論理を持ってきて、その手段の合理性ということを言い出したんですね。それは何かと言いますと、その郡山市の空間占領の現状からすれば学校で生活する1日8時間の時間帯、これを除いた1日16時間の時間、これを室内で過ごしたとしてももうそれだけで年間1ミリシーベルトを超えてしまうんだと。そうするとその申し立て人だがその学校での教育うんぬんかんぬん言ってるけども、その学校での教育だけのこと言ったってしょうがないんだと、だからこういう裁判をやっても意味がないんだっていう、そういう論法を持ち出してきたんですね。だから万発性被害は認めるけども万発性被害を避けるための手段として学校教育を差し止めただけでは意味がないんだと、これも県外に行くしかないんですよということを論外に言ってるんですね。でそれについて申し立て人の方はその県外に行きたいんだと、で県外に行くから郡山市は県外で教育活動をしろということをまた団員らはその、まあ、主張をしてたんですね。それについてどういうふうに答えたかっていうと、それが他所での教育義務というところなんですが、ここでも面白い論理を出しましてですね、郡山市内で教育活動を行われこれを受けている児童がおり、教育活動を継続することが直ちに生徒の生命身体安全を侵害する危険があるとの証拠はないと。そうであるとすると郡山市が現在郡山で教育活動をすることは違法じゃないんだと、まあ、これは当たり前だと思うんですけども、直ちにその子どもがおかしくなるような状態で教育活動をすれば違法だけども、直ちにおかしくなるような状態ではないから違法じゃない、だからそこで教育活動をすることはいいんですよと。で、もし他所での教育っていうのは他所の教育官が行うのが原則だと、例えば郡山の人間がお隣の新潟県に行ったらば新潟県の教育官が教育をするのが原則なんだと、その郡山がわざわざ新潟県まで出てって出しゃばってやる必要はないんだということを言ってるんですね。で、3番目ではその私たちが言っていたその疎開ということについてはですね、同窓ら友人らとの関係を重視したとしても、これはまあ確かに重要なことなんだけども、これを重視したとしても本件はあくまでも個人の権利に基づく裁判だから他人の動向を当然には侵略できないんだと。
で教育施設上の問題とか、その他いろんなその、諸条件から、まあ、全員を受け入れたくたって、受け入れないことだってあるだろうと、だからそれは個人、各個人に個別の対応を取るしかないんだと、だから疎開という形のこと、疎開という形で裁判を求めることはできないんだということを言ったんですね。で4番目には、広告人が主張するような放射線の被害を回避するには、その転居しかないんだと、こういうのをはっきり言ってるんですね。で転居して教育を受けるしかないんだけども、転居してただ教育を受けることは誰も妨害してないんだとよ。それをすることについて、郡山市は妨害してないんだと。だから自由に転居して、そこで、放射線被害を避けて教育を受けてくださいってなことを言うんですね。だからこれがあるから、裁判所はそれ以上踏み込んで、郡山市に対して何かしろってことは言いませんという形で、こちらの裁判を却下したという、そういう形になっているんですね。非常にその万発性被害を認めたことによって、まあ、いろいろな理屈をつけているんですけども、その理屈のつけ方が非常に稚拙というか、誰が読んでもちょっとおかしいな、首をかしげざるを得ない理屈なものですから、余計判決がこう曇ってしまったという、そういう状態になっていると思います。で、そこのところで、そのことを先ほどの3ページの評価の2のところに書いてあるんですけども、その評価の2の、まあ第3パラグラフのところを見ていただくと分かるんですけども、この決定の帰結するところはと書いてあるんですけど、この決定の帰結するところは、子どもたちが万発性被害を危険と感じるならば、自主避難して、そこで教育を受けるしかないんだと、現状は。で、そのような避難策は誰も邪魔していないんだから、実現可能なんだと。でだから裁判所は郡山市に疎開させる義務を命じることはないんだという、そういうふうに言ってるんですね。で、裁判所は現実被害の証明がなければ、郡山市の現在の教育を続けることは違法として差し止めることはできないと、直ちに現実被害の証明があれば違法として差し止めるけれども、それがないから差し止めることはできないと。で広告人は国や自治体の援助がなくても、自主判断で幸福追記の権利は実現できる状態にあるんだと、誰も妨害してないから、これはだから市民的自由の確認をしているんですね。だから裁判所は今のところ何もしませんよという、そういう帰結になっているんですね。まあ、行政は現在の状態では何も手を差し伸べませんよという判断になっているものですから、当初弁護団としては、これはおかしいという形になっているんですね。でただこの辺はちょっと青臭い議論になってしまうんですが、私たちは裁判というのはどういうものかということは、その大学に入るとかなり叩き込まれるんですけれども、裁判というのは本来、開放的、歴史的な事実に対する審判であり、展望的事実に対する政策を示すものではないんだよと、あくまでも開放的事実に対する審判なんだと、でそういう展望的な政策を示すのは政治、行政の仕事なんだと。裁判所はその分をわきまえろと、これは司法の権欲性というんですが、そういうまあドグマがあって、これをかなり徹底的に教え込まれる、特に裁判官になると、その辺のことはきつく言われることが多いです。ところが、現代型、これ、よく柳原さんが言っていることなんですが、現代型の科学裁判というのは、回復不能、これ、不可逆性ということは、今回の裁判所も使ってますけれども、不可逆性で広い範囲で、万発被害、万発性、将来的に発生する被害の恐れのあるものに対して、裁判所がいかなる展望的な判断、これ、展望的な判断というのは予防的な判断ということなんですが、展望的判断をして、そういうふうな万発性被害を果たせるか、万発性被害の防止を果たせるかという、そういう機能をどこまで果たせるかということが問われているんですね、科学的裁判というのは。ですから、旧来型の裁判のドグマとの対決というか、調和が非常に重要になるわけで。裁判所が予防的判断というものをどの程度行使するかということで、科学裁判の規制が決まるというのは一般の常なんですね。で、本件の事件というのは、まさにこの旧来型の裁判と科学裁判とがバチンとぶつかった裁判なんですが、郡山市はそれをどういうふうに解決したかというと、その万発性被害についての証拠がないと言ってしまって、その科学裁判の土壌に上げなかったんですね。で、それで対立局面を回避したんだけども、仙台市高裁というのは、万発性被害はあると言ったものだから、これ、まさに科学裁判になったんですけれども、ところが、それをどういう形ですり抜けたかというと、
まあ、現実被害の証明はないという形にして科学裁判の本質をぼかしてしまい、まあ、被害回復の手段の合理性とか、まあ、出しゃばり不要論というのはちょっとよくわからない理屈をつけて最終的に広告人らの請求を不合理として排斥した、まあ、そういう肉付けをしたということなんですね。で、まあ、私たちはこれはかなりその公正な判決でボケてるなと、こんなその万発性被害を認めながらきちっと科学裁判に対して対峙しないのはやっぱり裁判所っておかしいんじゃないかと思ったんですけども、まあ、高裁判決がここまでボケるってのはやっぱちょっとなかなか考えられないんですね、私たちとしては、まあ、その辺で優秀な人が特に仙台高裁っていうのは六大裁判所の一つですから、そういうところにある程度優秀な人を配置しているはずなので、全くこういうふうなその科学裁判に無知な判決をするっていうことは考えられなくて、やっぱりどっかちょっとおかしいなって感じてたんですね。で、そうするとやっぱりこの際判決というか決定を、まあ、できる限り善意に解釈するとなると、裁判官というのはその疎開という展望的な国家的政策決定の前に、まあ、司法の権威抑制に従いつつもそれでもその万発性被害については警告を出すことがもう裁判官の最低ギリギリの良心だというふうに考えて、まあ、批判を覚悟であえてこういうような不明瞭な決定をしたんじゃないかと私は思いたいんです。本当にこの裁判所がポーンとその、広告人の請求を蹴っ飛ばすのであればですね、万発性被害なんかについてあんまりはっきりしたこと言わないで郡山市みたいな決定を出せばいいんですけども、あえて万発性被害に踏み込まざるを得なかったっていうのは議員の裁判官の良心なんじゃないかなっていう考えます。で、その上でその被告人の主張する被害回避方法が不合理だという形で論じたのは、ある意味こちらに対して被害回避のアドバイスとその勇気づけみたいなものなんではないかなというふうに考えました。ましたとか、そう考えたいと思いました。すなわちその現状ではその県外に出るしかないんだよっていうことをはっきりは言ってるんですね。県外に出るしかないんだと。で、県外に出たって教育は十分受けることができるんだと。何も心配することはないんだって言ってるんですね。で、集団疎開はそれは実現できれば望ましいけども常に実現可能なものではないんだと。だからとりあえず個人で自主避難しなさいと。で、皆さんなら自主避難もできるでしょうというそういう支えきをしているんじゃないかと、そういうふうに考えないとどうしてもこの裁判というのはその理論一貫しない。で、柳谷さんなんかこれ裁判所は理論一貫しない判決を書いただけなんだというふうに言うんですけども、私は、まあ、もっと裁判所にいたということもあるんですが、まあ、そこまで考えて彼らはその批判を確保でこういう不明瞭な決定を出したんじゃないかなというふうに考えて、そういう意味では私たちとその一脈相通ずるものがあって、万発性被害に対してもっときちっと対応して私たちがどうすれば子どもを健康被害から守れるかを考える契機を与える決定なんじゃないかなというふうに考えています。で、仙台高裁がやっぱりこういう決定を出したというのはやっぱりなぜかといえばやっぱりその、まあ、郡山支部の決定が出た後もたくさんその放射線被害についての専門家の実証的な研究とか意見表明が出ました。これは後で柳田さんの方で説明があると思うんですけども、これは本当にそれはまだあんまり解消文なものですが、公開の法廷でやってないものですからどういう証拠が出たのかということがそれこそ公開されてないんですが、非常にその有意義というか専門的な放射線研究にも資するような証拠がたくさん出てきています。で、それを読んだ市民がその現実を直視して真実を探求すると、で、子どもたちにとって最善の方法を求める声というのも非常に結集されたと思っています。で、それがやっぱり仙台高裁を動かしたのではないかなというふうに私たちは、まあ、自負というかしているんですが、それはまあ、これはよくいろんな集会で言うんですが、仙台高裁 の、 です、ね、その警備がすごかったんですね、私たちに対する。本当になんか過激派集団が裁判をやっているような形で警備をしてまして、それはやっぱり彼らがその私たちのネットを見てて、やっぱりネットに対する反響が非常に大きいと。で、市民がその正当な声を上げているということに対するかなりその警戒心があったんじゃないかと思うんですね。で、そういうものってやっぱり裁判官に当然通じますので、やっぱり裁判所としてはこの時点でその万発性被害について何もその発言しないまま裁判を終わらせたのでは、
今はその責任逃れはできるかもしれないけども、将来的にはその自分たちが、自分たちの汚名が残ってしまうっていう、そういう気持ちが、やっぱり特に若い裁判官は出たんじゃないかと思いますね。これから何十年も裁判官をやっていく人たちにとって、やっぱり万発性被害っていうのは10年後には出てくると思うので、10年後はまだ彼らは裁判官やってますので、やっぱり万発性被害についてはきちっと声を上げておかなければいけないっていう気持ちが、若い裁判官におそらくあったんじゃないかと思います。で、やっぱりそうであるならば、やっぱり裁判所にもそういうふうに考える若い裁判官というか、特に小さなお子さんを持った裁判官というのはそういうふうに考える方がたくさんおられるということは、確かに立って一つの勇気を与えるものなので、できればやっぱりそういう方たちともっともっと連帯して、裁判所の声というものをですね、行政政治に反映させたいなと思っているので、柳田さんや井戸さんとも今いろいろと話をして裁判を通じてこういうふうなパイプをもっと広げるということをもう一つやってみようかなということを今考えているところです。で、私はやっぱり今日5月18日にあるそのデモの呼びかけで小出さんもお書きになっているんですが、もう国民は忘れてしまっていると、経済復興みたいなことがかなり強く言われてて、わずか2編で本当に忘れ去られようとしていると。で、私は国会の事故調の野村修也委員、これは元弁護士、今も弁護士さんなんです、中央大学の先生なんですが、その方が最後の報告書に述べている言葉が一番心に残ってまして、これはもはや国民は騙されないと。今こそあらゆる場面で日本の病巣にメスを入れ、膿を出し切ることが必要なんだと。で、その過去を共有することが今回の教訓に違いないんだと。もう騙されることは悪なんだということなんですね。そしてそれこそが今なお避難を続けられている被災者の方々に報いる唯一の方法ではなかろうかということをその588ページで書かれているんですが、やっぱりこのことというのは非常に非常に重い言葉、特に私たちみたいな仕事をやっている人間には重い言葉だなと思っているものですから、忘れずに、やっぱり今何が起きているかということを正しく市民に伝えて共有していくという活動を、続けていきたいと思っていますので、今後も協力よろしく、ご協力よろしくお願いしますということです。ちょっと長いこれで小泉先生ありがとうございました。はい、先生の説明でもまだ難しいところがありますけれども先日よりは皆さん少しお分かりになったと思います。次今日はちょっと初めてこういうところでやらせていただくんですが、寸劇をさせていただきます。いつも文科省とか財務省上ではしてるんですが、実は昨夜出来上がって今朝ですか昨夜から徹夜で先生方と皆さん今日今やってくださる方たちで考えました。やっと出来上がった新作でございます。その後に柳原弁護士が解説するんですが、それがこの寸劇を見るとより分かりやすくなるそうです。私もまだ何も聞いてないので、それで今日は皆さんも本当に弁護士さんから、あと名前先生もですか、名前先生も特別出演で先ほど決まりまして、いろいろちょっと心配ですが大丈夫ですか練習時間は 2,3 分ですか名前先生、じゃあ題目はなんかすいませんが、裁判の解説を寸劇風にやったものですから、もっと私の解説なんかよりも100倍分かりやすいと思うので今の裁判の解説を、ね、寸劇風にしたもので、もうプロの役者がいますので、私の解説よりも何百枚と分かりやすいと思うので、ちょっとで今日は特別支援で裁判長役に名前さんがなられますので、それもご期待ください。先輩、福島集団疎開裁判の決定が
先月24日、ようやく出て2週間経ちますけど、相変わらず日本のマスコミは静かですよね。そうだな。世界中の大手メディアは瞬く間に報道したのにな。それにしても、まさに決定は忘れた頃にやってくるというくらい待たされた挙句、結論は却下だ。負けた。だがな、裁判所は我々に危険認識を表明した。もうちょっと裁判官の背中を押すことができたら、今すぐ避難させようと言ったかもしれない。え、本当ですか？だったら日本のマスコミの皆さんにも子供たちが守られるように応援してほしいところですよね。郡山は危険と言っときながら子供たちの避難を認めない、このふざけた事実を伝えてほしいですよね。何もしないってことはこのままそこで死ねっていうことですか？一体どういう理屈ですか？いや、まあ聞いてくれ。郡山市の中学生以下の子供14人は年1ミリシーベルト以下の放射線被曝環境の下での教育を求め2年前に提訴した。この2年間に中学を卒業したり決定を待てずに自主避難したりで郡山にとどまっている子供は1人だけになってしまっていた。そうだったんですね。他の13人の子供たちは待ちきれなかったんですね。決定までこんなに時間がかかっては無理もないですよね。だが現在でも郡山市の放射線量は年1ミリシーベルトを超えている。確か郡山市は年間3から5ミリシーベルトだったですよね。そうだ。ここからが重要だ。裁判所はこう言っている。チェルノブイリの事故報告書や福島県県民健康管理調査の結果、これまでの除染の効果などを考えると郡山市民には中長期的には由々しき事態が発生する懸念がある。だが直ちに危険が発生するという証拠はない。政府も郡山市も避難地域には指定、郡山市を避難地域には指定していない。ん？何？頭がこんがらがりますよ先輩。直ちに危険という証拠はないけど、中長期的には由々しき事態の恐れ、中長期的には危険になることは見えてるのに2年以上経った今は危険じゃないってどういう理屈なんだろう。じゃあ郡山の子供たちは一体どうしたらいいんですか？裁判所の結論はこうさ。直ちに危険な証拠はないから避難の権利はない。だが転居する以外現状からは容易に解放されない。郡山市内の学校で教育を受ける時間だけを低線量にしても意味はない。その他の生活時間帯で1ミリシーベルトを超えちゃうから危険を感じる人は転居するしかない。転居はできるはずだ。転居したらそこの学校に通いなさい。あなたの個人の権利に集団疎開を持ち込むことはできません。親が説得したところで子供たちは自分たちだけ助かるのはダメ、自主避難できない事情のあるお家のお友達も一緒じゃなくちゃって裁判を起こしたのに、子供たちの気持ちはどうなるの？結局司法は責任を取らず個人に責任を取れっていうことですか？郡山市は責任を取らず個人に責任を押し付けるっていうことですか？住んでる人の中長期的な有識自体はどうなっちゃうんですか？まあ詳しいことは裁判所に聞いてくれ。フリーダイヤルもあるしな。裁判所にはないですよそんなサービス。先輩もこういう時によくそんなことを言う余裕がありますね。ところで由々しき事態ってどんな事態なんですか？大変な事態ということだろう多分。素晴らしい事態であるわけがないな。万葉集や源氏物語によく出てくる言葉だな。思い譲るも由々しきこと限りなしとか。へえ。じゃあ裁判所は現在の郡山の状態について私たちの言っている危険に理解を示してくれたのですね。だがな、裁判所が決定書にこんな言葉を使うのは珍しい。それこそ由々しきこと限りなしだが
ここに裁判所の秘密の扉を開ける鍵があるんだ。秘密の扉。そうだ。まあ裁判所がどんな言葉でも危険認識を表明したのは本当に重要なことだ。権力側にある人がこういうことを公式に述べたのは初めてだろう。残念なのは中長期的に由々しき事態の発生が懸念されるなら、当然今何らかの対策を取るのが人間の防衛本能というものだが、裁判所は政府の責任を棚上げにし、郡山市民の自己判断、自己責任にしてしまった。裁判官はなんでそういうことになるのかな。政府やお役人に遠慮するんですかね。自信がないのかな。甲状腺検査の結果では3万8000人の中から10人に甲状腺がんが出ているのでしょう。これはもう現実の危険ではないんですか。みんな心配してますよ。ウェブへの投書もすごいじゃないですか。現実に絶望していない市民たちは危険と感じ、何かを変えようとしているのにな。そこだよ官職君。裁判所は郡山は危険だと思ったのだから、何かを変えようと言えばいいのに、何にも変えようとしなかった理由はこの由々しき事態が懸念されるという奇妙な言葉に集約されているのさ。何ですか一体。この裁判は3人の裁判官の合議による決定だ。きっと3人の意見が割れたんだな。危険の認識について、例えばこんな風にさ。裁判長、この福島県民健康管理調査の結果は異常です。3万8000人で10人も甲状腺がんが発生しています。でも検討委員会の医師は放射線とは関係ないって言ってるだろう。じゃあ放射線じゃないなら何が原因なんでしょうか。偶然じゃないのかな。 B 君どう思う。意見なしか。いえ WHO なども福島県民の被曝量は大したことはないって言っていますし、裁判所がそれを差し置いて危険というのは気がしてます。まあそのあたりが常識的だな。でも裁判長、今までそういう態度で原発と向き合ってきたからこうなってしまったわけで、今回のチェルノブイリの報告も無視できないと思います。何しろ現場の生の報告ですから。じゃあ A 君は郡山は危険だから避難の権利を認めろというのかい。いやそこまでは。でもこのままの状態が続くと将来的には危険だと思います。少なくとも国民の多くは不安に思っています。危険という言葉を使うのはやめなさい。裁判所が危険を煽ることになる。郡山は避難地域ではないんだ。そんなこと政府は言ってないだろう。 B 君どうだ。はい、ただこれだけいろんな事実が出てくると何らかの危険シグナルを出さないと裁判所の責任が。例えば裁判長、チェルノブイリ原発事故の時ベラルーシに住んでいた子どもたちの甲状腺疾患の治療に当たった菅野や松本市長なども福島の子どもたちの避難の必要性を訴えてますし。それは少数意見に過ぎんよ。そもそも甲状腺がんは簡単に手術で治るというじゃないかな、 B 君。それが裁判長、菅野や市長によると他の臓器への転移が怖いということです。やっぱり小さな子供がいると不安になりますね。そういえば B 君、君の長男はまだ小さかったね。まあそれなら予想外の事態にしよう。 A 君これでいいね。予想外では危険は伝わりません。せめて将来的には危険と言うべきじゃないですか。現在も将来も危険は禁句だ。由々しき事態ならどうだ。危険のニュアンスは出るだろう。もう時間もない。 B 君いいね。はい、お任せします。
A 君もいいね。由々しき事態ですか。それじゃあ除染の効果がいまいちということは書かせてください。え、まあいいだろう。その代わり現在の危険は直ちに不可逆的影響の出る恐れにするからな。先輩、裁判官の合議を盗み聞きしたのですか。いやいわゆる一つの空想だよ。なんだ、空想ですか。でもな、三人の裁判官の意見が割れたのは確かだ。だから決定の内容に守備一貫性が欠けている。普通はこんな決定は書かない。これが弁護団の見立てだ。三人の意見が一致していたらもっと理路整然と簡単に却下したはずということだ。危険についても中長期的には由々しき事態。現在は直ちに不可逆的影響の出る恐れという言い換え言葉を使って妥協している。そうすると3人の裁判官の中には私たちと同じ考えの人がいるということですね。決定をもう一回よく読んでみよう。裁判官からの秘密のメッセージがあるのかもしれない。裁判所に郡山が危険と言わせたのはみんなで頑張って続けてきた運動の成果だ。裁判の結果は最悪だけど、我々の声と正しい情報を裁判所に届ければなんとかなるということの証明だ。声を上げればなんとか何かが変わる。上げなければ何にも変わらない。時間がないぞ。まずは裁判官と思ったけど、その前にマスコミの方々にもこの子供たちや親御さんの気持ちや願いをよく理解してもらうこと、そしてお役人、それから政治家ですね。そうだな。マスコミの方にはこの疎開裁判のことを分かりやすく全国の皆さんに噛み砕いてお伝えしていただくことが求められるだろうな。そして市民側からの声もお役人や政治家の人たちに伝わる報道をしてもらって、本当の国民のための仕事をしてもらいたいですね。そうだな。どうもありがとうございました。素晴らしい衝撃ありがとうございました。もう名前先生もありがとうございました。もう飛び入りやっていただいたんで本当にお上手で、またお声がかかると思います。こんなにも上手にやっていただいたんですが、ね、会場に来てから決めたんですけど。では次に柳田弁護士から説明がありますのでよろしくお願いします。こんにちは。休憩もなしで申し訳ありません。時間がないのですぐ続けさせていただきます。私は手元に裏表で5枚ぐらいの資料を作成できます。これはこの疎開裁判の、一審の郡山、福島地裁郡山支部と今回の仙台高裁の判決の、まあ、代表したものです。すでにあれが高裁さんがさっきそういった資料を作っているのでやや重複するんですが、これを本当に説明させて、その前にちょっと前置きを話をさせてもらいます。普通判決といいますと皆さんは判決が出るともうこれでおしまいとか、あるいはもう、それに従うとかいろいろと喜んだり失望したりするんですが、実は判決というのは裁判所が下されただけでは、それは未完成です。完結していません。でそれは主権者である私たち市民がこの判決を受け入れる、承認して初めて完成するものです。ですからもし我々がこの判決に対して、元都知事の、がよく言ったノーと言える日本人ではないんですけれども、ノーと言える市民としてですね、きちんとこの判決はノーであると言い続ければ、そういう声が増えていけばそのような判決はいずれ無効になります。でその意味でその判決は下さるだけでは未完成であって、その判決をどのように結末をつけるかは我々市民の手にかかっていると言えます。
その正しい結末をつけるために、今回の仙台高裁の判決に対しても、どのように、これをですね、その理解して受け止めて承認するしないどう受け入れるかについて、皆さん一人一人がある意味ではその、受け入れ方をですね迫られているというのが、この判決が私たちに突きつけている課題だと思っています。で特にあの今回の判決は私自身も未だかつて経験したことがないような奇妙奇烈な陳腐感な判決なので、ぜひこの判決をですねその一緒に読み解きながら、この判決と向き合うようにしたいと思っています。でそのために最初あの、この裁判の手続き全体についてもう一回簡単におさらいさせてください。であの一般にあの今回はその通常訴訟ではなくて仮処分という手続きをやりました。これはあのいわゆる緊急の救済を求める手続きで、通常であれば一審の地裁段階で勝負はほとんど過ぎて、二審の裁判は単なるおまけ付録儀式みたいなものであっという間に決着つきます。で今回はその一昨年2011年の12月の暮れにあの仙台高裁に継続したんですが、実はもうこれは2、3ヶ月で結論が出るんじゃないかと、去年の春ぐらいには、もう結論が出るだろうと覚悟して、私どもの取り組んできました。それがあの1年以上も、伸びてしまったという、これも極めて異例です。でしかも裁判所は昨年8月に私たちと郡山市当事者を呼び出して話を聞きたいという異例のその、手続き、まあ、新人というんですが、それを開くと言い出しました。でこれは3回今年の1月21日まで続きました。これも、極めて異例な展開でした。でしかもこの最終の審理が終わった1月21日から3ヶ月も経過しても、裁判所の結論が出なかったという、これも、私ども、弁護団誰もが経験したことのないような、前例のない異例な、展開出来事でした。で、まあ、こういったその異例中の異例のですね、手続きの結果が出されたのが今回の4月24日の判決なので、まあ、簡単に言えばこの中身が尋常でない、普通の頭では理解できないような異常な構造をしているのはある意味では不思議でも何でもありません。まあ、こういった手続き自体が極めて異例な展開を、取ってきたことをもう一回確認しておきたいと思います。でこの判決に対してはあの、いろんな評価があるんですが、私が聞いた一つの、感想は、この判決は次のように読み替えることができるんじゃないかと。で例えば子どもがですね、危険な病気にかかっていてこのままでは命が危ないと、しかしその病気は治療すれば防げると分かっているとにもかかわらず、裁判所はその被告の医者に対してですね、あなたにはその子を治療する義務はないと、ほっといてよいという、そういうことをまあ判決で下しているに等しいんじゃないかと。こんな残酷な判決は見たことがないと。こんな倫理に反するような判決は聞いたことがないという、そういうあの感想、評価が一つあります。で、私はこれからあのお話したいのは、なぜこの判決がこんなにあの残酷な感情をですね、呼び起こすのか、呼び覚ますのか、そのことについてあの考えながら説明をしたいと思っています。で、その理由は一つには、この裁判所の仙台高裁の判決の中の事実認定が極めてまともだったこと、それが一つの原因だと思います。で、それに対してこのまともな事実認定から非難させる必要はないというですね、私たちが非難させてほしいという要求を退ける、判断を下した、その2つのですね、その、理由付けと結論をつなぐロジックというか、その理由付けがものすごく異常だったこと、この2つがあの、人によっては、こんな残酷な判決はないというような感情を呼び起こした、理由だと思います。で、あの、その事実認定がどれほど、まともなものであったかについて、先ほど高専さんが解説しましたが、もう一回私なりにですね、この疎開裁判の一審判決、福島地裁郡山支部の判決と比べながら、このまとも、事実認定のまともさをもう一回おさらいさせていただきます。お手元の資料に、あのこの対比を、してあります。で私は高専さんと違って、あのちゃんとあの判決の全文を、ちゃんとあの全部、正しく引用してあります。恣意的な要約はしないのが私の心情です。あ、ちょっと余計な話ですけど、
で最初の論点は、被爆、特に低線量大被爆による健康被害の事実認定についてどのように言ってるかということなんですけれども、でちょっと全部言ってると時間がないので、アンダーラインの部分だけ言いますと、今回維新でも、この低線量被爆によるナビ被爆による健康被害についてはチェルノブイリ事故との対比に関するさまざまな専門家の意見書を提出しました。でそれを裁判所はその左側の方で提出していると言いながらもですね、結局全部それは退けました。で、まあ、理由はですね、その個々の子どもたちについて具体的な内部被曝の有無や程度が明らかになっていないということが一つの理由です。あるいはその私たちが年間1ミリシベルト以上のところで教育をするな、以下のところで安全のところで教育しろというのと、この内部被曝の視聴危険の問題がどういう関係になるのかが明らかでないと、まあ、そういったケチをつけるようなことでですね、結局この問題については危険性を裏付ける資料にはな証拠になり得ないということで、あっさり退けました。でそれに対して今回の仙台高裁の決定は、私どもが一番今回の裁判で強調したのはチェルノブイリ事故における健康被害との対比をきちんとしてほしいと。でそれだけが、それが最も福島原発による子どもたちの将来の万発性の被害を予測する、最大なその、重要な証拠あるいは、予測になるんだと。でこれを何度も口を酸っぱくして主張してきて、でそれに関する、重要な証拠をですね、何度も、いくつか出してきました。でその重要な証拠をですね、ことごとくこの判決では、引用して採用しています。一つは項49というふうに書いてあります、チェルノブイリ事故における甲状腺の疾病との対比、これは項49号証、私の手元にあります、琉球大学名誉教授の矢崎勝間さんがですね、書かれました意見書の中で、これは京都大学の今中さんや小出さんたちが、まとめたチェルノブイリ事故による放射の被害国際共同研究報告書の中にある健康被害のですね、データを引用して、このような、健康被害が同じような汚染地域である郡山市に襲いかかってくるであろうことが、当然予想されるということを分析した箇所です。これをそのままそっくりここで引用しています。で2番目は今日ここに見られています岐阜の松井英介医師が、書かれました項72号証の意見書で、これは最近岩波書店から、日本語で翻訳されましたエストレンコさんの、ヤブロコフ・エストレンコ報告という最新のですねチェルノブイリのレポート、これの英文のですね資料が2011年に発表されまして、でここの辺に出てくるさまざまなチェルノブイリにおける甲状腺以外のですね悪性腫瘍とか糖尿病、水晶体の問題、心臓病の多発、あるいはファンダジェフスキーさんの最新の論文をですね取り上げた、意見書を、詳しく、紹介しました。でそれがここにも、同じようにほぼ簡潔でありますけれども、全面的に、この内容をですね取り上げた、形で判決に書かれています。で3番目は、北海道の、深川市の松崎道行医師の、福島県の県民健康管理調査の、甲状腺検査結果のですね評価をチェルノブイリ原発事故に後に行われた、やはり小児甲状腺検診データ、これは例の山下俊一氏がやったデータを使って、これとの対比の中で、今後福島の児童には、チェルノブイリに勝るとも劣らない、大変なその、甲状腺の疾病が、激増する恐れがあることを指摘した、意見書です。これもそっくりそのまま、ここで採用というか、紹介されています。でこういったですね事実認定をすべて踏まえた上で、先ほどの寸劇でもありました、UC 事態の進行がですね懸念されるということを言ってるんであって、なんか万葉集の言葉にあるとかなんかってことはなくて、これは
今私今言いましたチェルノブイリ原発事故における事故発生のですね、健康被害の発生との詳細なですね対比、これを全部踏まえた上で今後ですね福島の子どもたちには有事事態の進行が懸念されるというふうにつなげるという結論を出しているところが、この事実認定では非常に重みのある公的な文書でこのような形できちんと個別のチェルノブイリ事故との対比をしながら危険性を指摘したのは初めてであって、これは維新の郡山支部ではありえなかったような、まあ、画期的な事実認定だと思います。で2番目の、1ページ目の下の方に外部被曝空間線量の問題に関しましては、維新では、郡山市の主張をほぼ全面的に採用して、私どもが主張した本 の, 内容については2ページ目のところでいろいろ言っているけれども、これはなんかその条件が異なるとか、なんかまあその測定方法や集計方法は違うんだから、単純に比べることができないと言って、やんわりと、私どもの主張は排斥というか、採用されませんでした。でそれに対して今回の、仙台高裁の、この空間線量に関する、値については、私は今、高103号証といいまして、山内和也、神戸大学の、測定の専門の先生ですが、彼が実際に原告の通う学校に郡山市に来てもらいまして、詳しい測定をしてこの結果を報告書と検証として出しました。それをここに裁判所は詳細に、つぶさに採用して、で、まあ、このような空間線量の、高い危険の場所が、まあ、学校の中にたくさんあることを、認定しました。で3番目はですね、除染の評価です。2ページ目の私のシールの一番下ですけれども、これに関しても、郡山支部では除染は基本的には、郡山市の、言っている内容を認めて、除染の後には線量が低下していて、今後とも除染作業の進捗により、さらに放射線量が減少することが見込まれるということを理由にして、子どもたちの生命身体に対する切迫した危険性があることは認められないということで、除染の効果があることを前提に子どもたちの生命身体の危険性を否定する有力な理由にしました。でこれに対して仙台高裁は正反対の結論です。でこれにあたっても今紹介しました山内神戸大学の教授の考察、なぜ除染の効果が上がらないかについての理由付けをほぼ全面的に採用しまして、で、まあ、その除染については一定の成果が上がってるけれども、基本的な問題、除染技術の未開発とか、除染によって発生したその汚染物質の処理の問題が解決しないために、結果的には、この郡山市から避難するしか、この被爆の問題を解決する方法はないとまで、除染については大きな、その課題というか限界があることをきちんと認める認定をしました。これも維新ではありえなかったような画期的な事実認定です。でさらに3ページ目に、仙台高裁福島地裁の郡山地区では私たちの申し立てをですね、裁判所は、まあ、私どもに言わせればあえて曲解をしまして、私どもはあくまでも14人の原告の避難を求めているという主張を、最後まで言ったんですが、最終的に裁判所はいやこの趣旨は、原告14人だけでなくて郡山市に通う3万人の子どもたち全員の集団避難を求める主張というふうに、考えることができると、したがってそのような、意に反する子どもたち の, その避難まで求めるような、申し立ては、相当高いハードルが必要であって、でそのためには単なる危険があるだけでは足りなくて、危険が切迫していること、まあ、そういう厳格な要件が必要であるというふうに、一段階、要件をですね、厳しく設定しました。でこれは私たちの主張を、まあ、曲解するものであることで、で二審ではそれをきちんと、言ったところ二審の仙台高裁は、このようなことは、誤解せずに私どもの主張通りにあくまでも14人の子どもたち原告の子どもたちの個人的な救済を求めるということでその危険性の判断を、するというふうに内容を理解してくれました。でこれも極めてまともな、事実認定です。で
4ページ目で、その生命身体に対する切迫した危険性があるかどうかということに関しまして、維新の小山支部では、裁判の中では1回も議論がなかった100ミリシーベルト問題がいきなり判決の中で出てきました。で、100ミリシーベルト未満の放射線量を受けた場合におけるその健康被害の発生についてはいまだ実証的な裏付けがないということをですね、最初の理由付けにして、切迫した危険性は認められないということを、あるいは文科省が年間20ミリシーベルトまでは、暫定的な目安にしてもいいんだということをですね、通達を出したことも、危険性がないことの理由に挙げました。で、これもですね、私どもは、2審の中で、徹底的に反論しまして、このようなことはおかしいと、100ミリシーベルト未満の放射線量でも被害の発生についてはもう外線性があることは、世界や日本でも認められているようなことであることをですね、徹底的に反論しましたところ、2審ではこれについては一言も判決の中ではこの言葉が出てきませんでした。結論を言えば、私どもの主張を受け入れて一審判決を、この部分ではひっくり返すといいますか、否定したというふうに読むことができると思います。で、5ページ目の、このいわゆる、その集団子どもたちを避難させるということに対してですね、それ以外の方法で子どもたちの生命身体を救済する方法があるんじゃないかという他の代替手段についての問題について、これについてはさっき小泉さんが言いましたように、維新では、仙台小山支部は子どもたちに転校の自由、移転の自由があるからといって小山市にですね、子どもたちを安全な場所で教育する義務がなくなるわけではないんだと、だから転校の自由があるからといって小山市の避難させる義務の問題は消えばしないと言って、ここは転校の自由論を、否定したんですが、これに対して仙台高裁は、これを、ひっくり返しまして、子どもたちは転校の自由があるんだから、それを行使すればよいと、それをすればもう全て問題解決するという形で、ここはむしろ、後退しています。これは事実認定というよりはある種の法律的な解釈です。要するにその集団避難をしなくても他の方法が解決方法はあるんかないかという議論の、法律的判断のところで、仙台高裁は、子どもたちが自分で逃げればいいんだと、それ以上小山氏が自ら、わざわざ地元の、避難先の学校教育委員会を差し置いてまで子どもたちを避難させる必要ないという形で、問題を解決しましたが、ここは郡山支部よりも、後退した判断になっています。で、これがちょっと駆け足で見た、事実認定の、全体像です。で、もう一回おさらいで言いますと、要するにその低線量被曝による万発性の障害の危険については、私どもが主張したチェルノブイリ事故との対比による、その被害の、発生予測については、全面的に私どもの主張を採用して、これを認定しました。で、外部被曝の問題についても100ミリシーベルト問題を一言も口にしませんでした。で、除染の効果についてもこれが限界があることをきちんと指摘しました。で、私たちの申し立てが、これまし3万人の子どもたちの救済であるというような歪曲についても、仙台高裁は全くそれをしませんでした。そういう意味では極めてまともな、事実認定をしているんですが、最終的に結論として私たちの申し立てを却下するために、さっき小泉さんが言いましたように、無理くりのですね、その理屈、へ理屈を、持ち出してきて、最終的に私たちの、主張を退けたためにですね、非常にここは、理解できないような、法律論というか法的判断をしていることになります。で、ここについて、さっき言いましたように、これだけ危険をですね、認識ときながら子どもを救わないという結論を導いたことに対する、残酷な、判断はないという感情を呼び起こすことがここから人によっては出てくるだと思います。ただし、もう一つですね、この判決のもう一つの評価というか可能性について、申し上げたいことがあります。ちょっと後ろの黒板を使って、
で私が取り上げたいのは2008年の4月17日に名古屋で出ました、名古屋高裁の自衛隊違憲判決、ちょっとこれ小さいんですが、これで自衛隊はですね、海外医薬派兵はですね、憲法9条に違反するという判断をした、この有名な判決ですけれども、この判決と非常に判決の構造が似ている部分があることを、ちょっとこれから簡単に説明させていただきます。で判決というのは、簡単に言いますと、主文と、理由からできています。で理由も実は2つありまして、事実判断というか、主文を導く前提のある事実判断と、その事実判断をもとにやる法的な判断、法律判断、この2つの理由付けになっています。で郡山支部のですね、一審判決は、主文は私たちの申し立てを却下しました。で事実判断も100ミリシベリア以下だったら心配では危険ではないというので、もう全面的に私たちの主張をしておりました。で法的判断も従って我々の救済法は必要ないという形の、こちらの主張を全部退けました。で実は自衛隊にですね、この名古屋高裁、2008年の4月なんですけども、これはイラク派兵を差し止め、憲法に違反するんで差し止めを求める訴訟を起こしたんですが、高裁判決で主文は否定されました。差し止めのその権利はないと。でその法的判断もですね、差し止めする請求権という法的な、控訴人など本件差し止め請求にかかる訴えはいずれも不適法であるといって、そういった請求権はですね、法律的にはないんだということで、これも否定しました。ところがその前提である事実判断のところで、現在イラクにおいて行われている航空自衛隊の空輸活動は政府と同じ憲法解釈に立って、イラク特法をですね、合憲とした場合であっても、これ憲法9条に違反する活動を含んでいるとことが認められるという。でここで原告の主張を、全面的に採用するような、判断を、しました。こういったのがこの仙台名古屋高裁2008年の自衛隊判決の、今構造です。でこれがですね、今回の仙台高裁というのは、私どもの判決のは主文は負けました。しかし事実認定では、さっき言いましたように、停戦の被爆による、健康被害の問題、あるいは空間線量の値の問題、除染の効果の問題、限界の問題、そういった事実問題の基本については全部ことごとく我々の主張を認めました。しかしさっき小出さんが言いましたように、その理屈、いろんなですね、理屈をこねて法的判断すれば差し止めを求める権利はないんだという、こういう形で、主文を導きました。でこの、なんていうか、正しい事実認定、私からとも言わず危険な事実認定をしておきながら、法的な判断がすごい理屈を使って最終的には罰になったんだけども、でここですごく残酷なものを感じるという人もいるんですが、見方を変えれば、これと非常に名古屋高裁の自衛隊規範が非常に似ている構造をしているんではないかというのも見れるわけです。主文は却下したけども法的判断も差し止め請求はないと言ったけども、その前提である事実判断のところで原告の主張を全面的に認めたと。で名古屋高裁では、逆にですね、こういうふうに、原告が負けたために、国側は最高裁に上告できなかったんですね。勝った側はですね、上告できないんで、これは確定しちゃったんです。で逆にここはきちんと憲法9条に違反すると、その自衛隊の案件はということが認められたことが非常に、その価値があったと。そういう意味ではここもですね、その郡山市はこの事実認定はすごい不満だと思います。福島県もすごい不満だし、その背後にいる国ももうけしからんと思っていると思うけど、勝ったために上告できないんですね、仙台高裁のその事件を郡山市は。だから非常にこれと似てる部分はあって、この部分を覆したいわけです。こうしたいわけです。もう
きちんときれいにバーッとやりたいのにこんなのを入れられちゃったんで、勝った郡山市や福島県や国はすごい不機嫌な勝ち方をしているわけですね。でそういう意味でこの名古屋高裁の、自衛隊違憲判決に似た構造をですね、しているところが一つの、特徴と言えるので、ここに着目すれば私たちは、こういう成果を得たんだと。で今残っているこの罰のところは本当にくだらない屁理屈なんで、もうこれはもう皆さんがですね、こんな屁理屈おかしいと大合唱を上げれば吹き飛ぶような屁理屈なんで、ここをですね本当にこれから多くの市民の声で吹き飛ばしてくださいよというのが、ひょっとしたらこの名古屋高裁の判決に近いような、この判決が暗黙のうちにその、私たちに示している一種の可能性というか今後の展望だというふうにも見えるわけです。で、ただその仙台高裁は、この事実認定をですねこういうふうにした背景には、2011年の12月以降の、福島県 その健康被害の悪化ですね、もうそれが本当にひどい、まだ12月までは顕在化しなかったけども、この1月以降甲状腺検査結果が1月から始まってどんどんその大変な事態が出てきて、もうこの現実の悪化している事態をですね仙台高裁はやっぱり否定できなかったと。で被告の郡山氏もここを否定するような迫力のある証拠を出せなかったんです。そういう意味でやっぱり現実の持っている事態の悪化がやっぱり仙台高裁のこの認定をやっぱりさせた大きな力だし、あと市民の皆さん方のやっぱりこの声ですね、やっぱり本当におかしな判断をしたら許さないというですね、この声がやっぱりこの認定を課していると思います。やっぱりこのことを基盤にしてこの屁理屈をですね、こう丸に、なんかちょっと大阪のゲームってやってる感じで申し訳ないですけど、こう丸に本当にすることは絶対可能ですので、これやっぱりこれからの皆さんの取り組みでここができると思うので、普通は科学裁判はここで一番苦労するんですね、事実認定がなかなかできなくて、でもこれがクリアできたんですから、あとこのヘリクスなんてのはもうみんなの声が集まればもうすぐできると思うぐらいの私なんかの感覚です。ですからこれから本当に早い短い時間でこの2つを丸にするのですね、取り組みを、例えばもう1回2回目の二次疎開裁判を起こすとか、あるいは、市民運動を起こす、もっと大きな声を起こしていって、こういうことに特に判決が行政がきちんと集団避難を、根本的な施策として、やることをですね選択肢の一つとして認めているので、それを福島県や国や自治体は実行しろということをですね、市民が声を上げているということによって、この丸をですね、この事実認定を踏まえてここの丸を実現するということが、この判決が私たちに教えてくれている可能性ではないかというふうに感じて、私はここに来る前は高瀬さんとは反目してたんですけども、今はなんか気持ちが一つになった感じで、あんまりちょっと簡単にハーモニーがあっていけないんですけども、一応そういうような結論です。どうもありがとうございました。先ほどまで司会をしておりました岡田はですね、子どもたちを被爆から守ろう5月18日の新宿デモの会議のために退出いたしましたので、代わって演劇班の国田が司会をさせていただきます。高専弁護士、それから演劇班の、寸劇、それから最後に柳原弁護士の解説ということで、ここから質疑応答に移らせていただきたいと思います。順番にどうぞ皆様手を挙げて、はい、マイク回した方がいいですよね。持たせましょうか。ないです。どうもすみません、ザ・プレステッパンの桜井真由美と申します。2問ほどあって、1問目は、裁判の証拠として、
郡山市内の、土壌調査の結果は出されたのでしょうかということ、あの空間整理しか表に出ていないので土壌調査をしたのかどうかということ、それから2問目はこれはあの柳原弁護士とかいつもあの何かの会見でおっしゃっていたことなんですが、法廷の場所で、山下修一氏、鈴木氏と、山崎悪魔先生との、まあ、いわゆる 対決はあんまり痛くないですが、対決というのを、一応山崎先生側としてはなんか裁判所の中で前でお待ちしているぐらいに、あったというお話を伺ったんですが、その、まあ、それまでの、まあ、プロセスと、まあ、今後どういうふうにその今後、まあ、控訴されるかどうかを含めの話になってしまうんですが、そういうことそういう、まあ、いわゆる公開の場所でそういうことを、まあ、考えていらっしゃるのかどうか、ちょっと言いましょう、厳しいです、すいません、お願いいたします。一番目の方ですね、あの土壌、汚染のことに関しては、項49号証の、さっき言いました矢崎勝間さんのですね、意見書の中で、この、郡山市と土壌汚染の程度が同程度の地域でチェルノブイリでもその多量な健康被害が発生しているということで、その対比をするときに、2011年の8月30日に文科省が発表した福島県内の土地の、土壌汚染の調査結果ですね、詳しいやつですね、セシウム134、137について、これの土壌汚染の結果に基づいて、チェルノブイリとの汚染の対比をして、そこから健康被害の、予測をしているので、ここで出しています。ということは、流行講座の中では、独自には調査をされていないそうですね、独自はちょっとまだ言わなくて、それは確認ですか、別に言っています。はい、はい、で2問目です。2問目はですね、先ほど柳原弁護士の方が始まった、これは仮処分という手続きで、仮処分という手続きは原則は書面だけが証拠になっていてですね、いわゆる証人尋問という手続きは取らないのが原則なんですね。ただ事件の内容、まあ、重大性、いろんな要素を考えていて、裁判所が必要だというふうに考えた場合には、その公開の法廷で、普通の裁判と同じように公開の法廷で証人尋問をすることもあるんですね。で昔は国労とか労働事件が華やかでしく頃は、そういう事件は仮処分でもそういうような証人尋問なんかがやりまして、その結果その仮処分が、まあ、本案本当の裁判みたいになっちゃって、全然どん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 長期化するということで、まあ、昭和60年代以降は裁判所は基本的には仮処分については、その証人尋問はやらないというその政策を取って、それが新しい保全法にもそういうような形で法律化されてしまったんですが、それでも、まあ、例外的には証人公開の法廷で証人尋問することができるという規定があるものですから、私たちはそれ、この事件はまさにそういう事件だと、公開の法廷でいろんな学者さんを呼んで意見を開示してもらって、それを市民がみんなで聞いて判断する、そういう手続きが必要なんだからぜひやってほしいということをお願いして、お願いするだけでおそらく裁判所は採用していないだろうからとせ、名前さんとかですね、松崎さんとか矢ヶ崎さんまでわざわざ仕掛けて、今日は3人来てるんだからというか、もう来ちゃったんだから聞いてくると、矢ヶ崎さんは沖縄から、それから松崎さんは、北海道から、名前さんは言わないけど、みんな県外から来てるんだから、それは来てるんだから聞いてくれっていうことでお願いしたんですけど、裁判所が最後まで聞かなかったんですね。あれはやっぱり、まあ、あの時そのどこまで事実認定に踏み込むか決断はしてなかったと思うんですけども、やっぱり一歩その門を開いて、扉を開いてしまったら大変なことになってしまうっていう、あの頃はそういう認識があったのか、結局聞かなくて本当に無駄足を踏ませたという、そういう経過がありました。ただ私たちっていうか、まあ、そういう本当に矢崎さんにしても松崎さんにしても名前さんにしても、そこまで協力していただいたっていう、そういうして押しかけてきたっていう、そういうその迫力はやっぱり裁判官3人に確実に伝わったと思ってまして、それがやっぱりこういうふうな最終的な認定、やっぱり裁判官としても何かしなくちゃいけないと、そういう気持ちになったんではないかというふうに私は考えてまして、まあ、お三方に本当にわざわざ来ていただいて無駄足になってしまったんですけども、決して無駄ではなかったなというふうに考えています。ただ今後裁判やるとするだろうし、
正式裁判という形で、次の裁判を正式裁判という形で起こして迅速にやって公開の法廷でということをやっぱ考えなくちゃいけないのかなという気持ちは持っています。よろしいでしょうか。では次の方どうぞ。すみません、田島と申します。あ、よろしいですか。柳浦先生がその丸とバツの図を書いていただいて非常によく分かるんですが、その丸の部分というのはこの際はっきり言いますけども、集団疎開というね、手段以外のことを求めている人にも大変使える道具だと思うんですね。それで例えば自主避難とか保養運動、それから、被災者支援法の活動をしている時にも使えるわけ で、その辺のところ今まだ裁判があったわけですから、この裁判の運動は集団疎開が唯一正しい方法だというような言い方をね、したとしても仕方ないと思うし、周りの人は割とそういうふうに見てた。ある種モンロー主義といいますかね、でそこのところをね、僕もサポーターとして一時期頑張らせていただきましたけども、この際やはりもうちょっと広い連帯をですね、むしろこの裁判運動の方から呼びかけていただきたいなというふうに思っています。ひどい裁判だという判決だということもそうだけども、やっぱこれを使っていくのは連帯が必要じゃないかなと思うんですが、その辺いかがでございましょうか。その辺のところはですね、かなり弁護団から昔から分かれているところですね。いやただ少なくともですね、他のいろいろな運動されている方にこの裁判がきちっと認識されていない、先ほど柳原弁護士が説明した通り、非常に使える裁判というか、裁判所としては使ってほしいんだという気持ちが、私はなんかひしひしと伝わってくるんですよ。というのは、そこは個人的な話ですけども、裁判長は私と同期というか、右陪席はやっぱり私がいた時の下の裁判官とよく知っている人間なもんですから、どうしても悪く捉えづらいと。で、本当そういう、ね、裁判所の気持ちがひしひしと伝わってくるんですよ。だからやっぱりそれはやっぱり組んであげて、とにかく裁判所はここまで踏み込んで認定してるんだっていうことで、その雇用の運動されている方にしても、もっともっと宣伝してこの裁判を使ってほしいということは本当広く告知しなきゃいけないし、どこかでやっぱりもう少しこう連帯をするその方法を考えなきゃいけないなと私は思ってるんですが。いや、私も全くその通りです。よく言うんですけど、こう頂上にあるのはその子供を安全な場所でその教育というか生活というかそういうことができるというのが、大人もそうなんですけど、とりあえず子供に限って言えば子供を安全な場所で生活できるような、施策というか、あれをその実現すると。ただその山に登る方法はいろんなやっぱりルートがあって、その行政交渉とかいろんな自治体で地道であったりとか、でその一つとしてワンノブゼムとして疎開裁判もあるんだというふうに思ってたんです。で裁判の場合やっぱり一つ大きいのはちょっと言葉は偉そうで、要求するとか人権侵害とかそういったことを要求できる、そのちゃんと守れと、その子どもの人権を守れってこと。で、いろんな交渉だとやっぱり相手の立場も考えて やり方もやっぱり工夫しなきゃならないですけども、裁判の場合には堂々と人権を守れってことを言えるので、原理原則を正面からそのきちんと言えるので、そういうところでこのルートも、他のルートの人たちが使えるっていうか活かせる部分があるだろうと思って、気持ち的にはここはもう本当にいろんなルートをいろんな人がめんめん自分たちがその やれるところやりやすいところから一緒に登ってって頂上を目指そうっていう気持ちであることは、変わりなくて、モンロー主義なんて夢夢を持ったことはないんですけども、そういうふうに見えるとしたらこちらのちょっと至らなさがあるので、そういうことないようにこれからちょっと改めて今おっしゃるような形で一緒にもっと緊密な関係を取りながら頂上を目指して、時間もないからやりたいと思っています。はい、ありがとうございます。はい、
無期なもので、ちょっと難しいなと思うところをちょっと解説してもらうんですけれども、はい。評価っていうところの、3の裁判とかところから、裁判とは本来、解雇的経営に対する審判であるとか、あと、他方、現代型の科学裁判とは、科学性と、その不科学性っていうのは何かっていうのとか、あと、旧来型のドグマってことについて解説してもらうんですけれども、いかがでしょうか。はい、一番わかりやすいところは、裁判とは権利回復ってよく言われてますよね。発生した被害に対する回復機能が、その発生した被害に対し被害を回復するのが裁判だという考え方が強いんですね。発生した被害というのは過去の事実を認定して、それをどういうふうに回復するかということなんですね。ところが科学裁判というのは、今まだ発生してないけど、将来発生する可能性があるというものですよね、万発性被害というのは。それはその展望的、ファースト、展望的にこう判断をして、その今それどういうような形で対応したらいいかっていう、そういうことですよね。で本来裁判っていうのはそういうものではないんだっていう考えが結構強いんですね。というのはどういうことで要するにすでに権利回復、裁判所というのは権利回復、権利救済機関だっていうことで、すでに発生したものについて過去の事実について判断して、それが過去の法律との関係で正しいか正しくないかを判断するっていうのが裁判所の本来の役割なんだと、はい、で将来的な問題ってのはそれは政治の問題だ、行政の問題だっていうんですね。なるほど、はい、そうすると科学裁判っていうのが今言ったとおり、まだ現実には被害が発生してないっていうふうに考えるわけです、はいはい、ところが5年後10年後には発生する可能性があるだろう、はい、その可能性っていうのはいろいろレベルであると思うんですけども、はい、じゃあ 10% で発生する可能性がある場合、 20% で発生する可能性があるから、いろんなレベルがあるんですけども、はい、その場合にどの段階に至ったら裁判所が踏み込むべきかということについての議論というのが、そんなに裁判官というか司法の中で一致しているわけではないんですね。それがその予防原則にどこまで踏み込むかということで、はい、これは科学裁判ではいつも問題になっているところなんですね。なるほど。で、不可学性というのは、不可学性というのはこれは異なる問題で、回復できない損害ということで、その仮に何か障害が発生したとしても、その将来的に、まあ、回復、まあ、風邪ひいたとしたって薬飲みは回復できるんであれば、風邪ひいた時に何か手を差し伸べればいいだろうと、はい、薬を与えればいいだろうと、はい、ところがそういう病気ではなくて、薬なんか与えてももう回復できない病気ってありますよね、はい、発生して、まあ、水俣なんかそういう例なんですが、水俣を考えていただければ分かると思うんですが、水俣の場合でも、その水俣に罹患しちゃった場合には、もう裁判所がどんな手を差し伸べても、それはもう健康は回復できないわけですよ。はいはいはい、そうするとどの時点で裁判所が踏み込むべきかっていうところが問題になってまして、その、極的に被害が発生するかどうか、かなりその曖昧な時に、どの程度その解明できたら裁判所が踏み込んだらいいのかって、そういう問題なんですね。本来裁判所って、先ほどのことで、過去の行為に対してするものだと話すことがあるんですね。過去の行為が明らかに間違ってるっていう、きちっと証拠で判断できたときに、はい、権利回復 の、 判断っていうか、審判を下すんだっていうのは裁判所の役割だって言われてたんですね。だから過去の行為を判断することは結構、まあ、裁判所得意なんですけども、将来の問題を展望的に判断するっていうのは意外と苦手だという、そういうことなんです。だと旧来型裁判ドグマ、現代型裁判ドグマどういうことですか。それが今言った過去の行為について判断するのが旧来型の裁判、それから展望的な問題、将来的な問題について判断するのが、いや科学新型の科学裁判ということで。あ、なるほど、分かりました。放射性被害なんてまさにそういうことで、はい、万発性被害っていうのは今は発生してないけど将来発生する可能性があるってことですよね、はい、で郡山の効果の決定っていうのは そこをすごくはっきり踏み込んでて、中長期的には有意識自体が発生する懸念があるのがはっきり言ってあるんですよ。でそういう意味からじゃあ今何もしなくていいのかっていう問題になって、はい、それが非常に残酷な決定だという柳田さんの表現になってたんですね、はい、分かりました。関連してすいません、科学裁判のことで言えば、環境基本法には予防原則ということが入ったんですよね、はい、だけれども、まあ、裁判所としては司法立法行政 の司法のところではそのことがまだ日本ではあんまり生かされてないということだと思うんですけど、国によってはもう予防原則がちゃんと裁判でもうバンバンやられている国もあるわけです、ね、
だからやっぱりそれは私たち市民の力で裁判所を変えさせないといけない部分があると思います。裁判所の力ってやっぱ司法の力で日本はやっぱり相対的に弱いというか、先ほど寸劇の出たように遠慮しているというところはどうしてもあると思いますね。それはやっぱり国民がもっとこう国民の声で裁判所はもっと元気出せって言わないと、だからこの裁判もボンボン叩くんではなくてもっともっとっていう、そういうふうに私はしたいなという。Uプランの庭です。同じことで2つ質問したいんですが、この今回の決定についての、批判ですね、それは裁判所に影響を与えるのは市民の声であると、あるいは高瀬さんの話で裁判所の方も、将来の批判とか評価を、気にして書いている部分があるということで、この市民あるいは世論の判決に対する批判ということなんですが、そのために一番大きい役割を果たすのはおそらくマスコミであろうというふうに思うんですが、それは2番目の質問で、マスコミ以外でですね、こういう裁判に対する批判というのは、例えば歴史学会が学会の中で討議するとか、物理学会とか、そういうものがあったりですね、あるいは学会誌みたいなものがあって、その中である学説が否定されるとか、あるいは何かこう勉強会みたいなことを開くとか、それから裁判官を招いたセミナーかなんかでですね、何かそこで質問、何かマスコミ以外の批判でどういったやり方っていうか、強い影響を与えるやり方があるのかなというのを一つお聞きしたいことと、それからさっき言ったマスメディアの問題で、この1年半ずっとね、いろんな局面で取り上げていただけなくて、非常に辛い思いをしたんですが、今日もこの場に、テレビは、来ていないと思います。新聞関係で、一部良心的な方が来ていただいているのかなと思うんですけども、この裁判をマスコミが取り上げないということの背景ですね、それとその取り上げられないことによる、負の影響みたいなこと、それがどういうマスコミが海外英語圏なんかでは随分報道されているようなんですが、日本の国内でこれが報道されないということのマイナス影響みたいなことっていうのはどういうことを弁護士の立場でお考えになるでしょうか。どちらでもということです。最初のちょっと質問ですけども、私実は今回の判決で一番不満に思っているのは、裁判所が憲法判断をですね一切してないというか、で私どもは憲法26条1項でその子どもたちには教育を受ける権利を保障してて、その中には安全な環境で場所で教育を受ける権利があるんだと、でそれは裏返せば国自治体は子どもを安全な環境で教育する義務を負っているんだと、それを果たせということですね。もう分かりやすく言えば、子ども被災者支援法なんかができる前から憲法上でその子どもに関して言えば、安全な場所で教育する義務を国や自治体が負っているんだから、それを速やかに実行しろということをずっと言ってきたんです、この裁判 でこれは憲法訴訟なんだけども、今回の判決はこの憲法論については一言も触れてないんですね。でこれに関してはすごく、残酷とは思いませんけども、すごいやっぱり不満で、でそういう意味では憲法学者がなぜこの問題を取り上げないのか、それもすごく不満です。で憲法改正についていろんなところで、はっきり言っちゃえば9条の会の方とかいらっしゃるんだけども、なぜこの9条の会のようなところでこの疎開裁判のことを取り上げないのか、あるいは憲法学者が取り上げないのか、である意味では子どもたちは日々その、放射線物質による放射線の被曝を受けている意味では、ある種の核戦争のもとに置かれているというのが福島の子どもたちの現状だと思います。で戦争放棄とか言いながら核戦争のもとに置かれていることに対して、やっぱちゃんと子どもたちを安全な場所に逃がすというのは憲法9条を現実の憲法9条が直面している最大の課題だと思うんで、憲法9条をですねあれだけ声高にですね一生懸命守る人たちが、この疎開裁判のことを、子どもの安全のことを憲法問題として取り上げない、あるいは受け止めないでしたら、やっぱりそれは非常に私としては
考えてほしい、不十分だというふうに思うので、そこで憲法のことを考える人にこの問題を考えてほしいの一点と、あとはこれですね、私はリスク評価という問題があるんですね。要するに危険という問題をどんなふうに判断したらいいのかという、でその学会とかいろんな科学裁判におけるいつも出てくる問題なんですけども、それがここでも訴訟裁判の大きなテーマでした。簡単に言えば仙台高裁のようにリスクは子どもが取れと、やばいと思ったら自分で逃げろというリスク評価をするわけです。仙台高裁はそれはもう根本的におかしいと、子どもが自分で事故を起こしたんだったらまだわかると、何も 100% 責任もなければその関与もしてないような問題について、なぜ子どもがこれほど厳しい自己責任リスクのを負うようなことをしなきゃならないのかと、これは狂牛病のですね、問題の時に大きな問題だったんですけども、あの時にもリスクは個人が取るんですよと、自分で判断してやるんですということを平然という学者はいましたけども、今でもそのこの被爆問題でリスクは個人が取る問題ですということを言っている学者がいます。でそういうもう本当に何ていうかな、非倫理的な反道徳的なですね、リスク評価する人たちとの議論をですね、きちんとしたいんだけども、そういったリスク評価の議論をですね、ちゃんとやる人たちがあまりにも少ないというのが、やっぱ正直言ってこの裁判をやっている中で大きなやっぱり不満というか、感想としてあります。まあ、第一の質問はそれを私、今の柳原さんのお話で、うん、ちょっと問題があるんです、うん、そういう討論をする場をですね、設けたいですね、売り込んでください、はい、雑誌社に公共経済の方もいらっしゃいますし、そうですね、それは世界でもいいんですよね、そう思います、金曜日でもいいんです、ぜひね、どうもね、皆さんね、マスコミが来ないことはけしからんっていうのはダメですよ、いやいや、来ないことじゃない、仕掛けてください、こちらから出かけよう、いいなしですあ難しい、いやもう一つ、いいわ、二つ目の質問があるんですよ、ね、あ、はい、もう少々お待ちください、難しい、うん、まあまあ、私はそれについては斬新というかユニークな考え方って浮かばないんですが、やはり復興という二文字は人と物とお金がないと復興とはできないわけで、その子供あるいは人をその土地から逃がすという政策っていうのはやっぱり国としてはなかなか取りづらいというところがあって、それがやっぱりマスコミにも伝わるし、そういう意味でこの裁判っていうのはまあ思想的に見ると復興を阻害っていうか復興のマイナスになるという形で捉えられて、どうしても捉えられてしまう。私たちは本当の復興というのは子どもを守ることだと思っているんですが、どうもその辺が経済復興と子どもの安全というものがこう墓にかけられて、まずは経済復興だというふうに言ってしまう。それが今原発自体が忘れ去られてしまっている状況になりつつあるという、そのアベノミクスの結果、そういう状況を全く総じ系じゃないかなと思っているんですけど、ちょっとその前に先にお話を。疎開裁判を、勝手に応援しております、勝手連の田中と言います。ちょっと全体の議論の雰囲気と 逆方向で発言をさせていただきますが、私はこの10年間ぐらいのですね、日本の司法の反動ですね、司法反動というものをかなり深刻に受け止めています。で実はこの疎開裁判の判決とほぼ同時にですね、大井原発の仮処分、運転差し止め仮処分の判決も出ておりまして、それについては非常にけしからん判決が出ました。で批判は私がそこにレポート書いて置いてありますが、私は両方共通しているものがあるというふうに思っているんです。で今日ご説明があったように、ポジティブに受け止めるべき、あるいは受け止めたい部分というのは大変あります。しかしながら柳原さんがおっしゃったへりくつ部分ですね、そこがやはり私はその裁判所としてですね、あるいは裁判官として全く失格のですね、判決を下しているんだというふうにはっきりと申し上げたいというふうに思っています。それで、私が言いたい申し上げたいのは、
こういう裁判システムの、その、なんていうんですかね、不全状態というのをですね、やはり我々は、この裁判を、まあ、もうちょっとオーバーラップして、かなり深刻に受け止めて、それに対しても、やはり変えるんだというですね、こういうその市民社会として機能しない手法をですね、我々がある程度背負って変えなきゃいけないのだというですね、気持ちを強くすべきだというふうに僕は思います。でまあ、そのツールとして柳田さんがおっしゃった憲法論議というものを持ち出してくるというのが僕は大事だと思っているんですね。それで、まあ、その関連で今度は質問なんですが、確か弾劾裁判というのがありましてですね、それで私は日本 の, その憲法に確か謳ってたと思うんですが、この弾劾裁判、国会によるですね、裁判所裁判官を、まあ、裁くっていうんですかね、弾劾裁判制度を生かしていく方法はないのかなというのがですね、素朴な質問なんです。それで、まあ、それに加えて、まあ、ちょっと後付けで申し訳ないんですが、最高裁判所の国民審判についてですね、この形骸化もですね、やはり国民はしっかり意識をしてですね、万が一今回のこの仙台高裁の裁判長だった男、佐藤って言ってたっけ、こいつがですね、最高裁の判事にでもですね、推薦された場合にはですね、我々が大宣伝をしてとんでもないやつだという宣伝をしないといけないかなというふうにも思いました。まあ、いずれにしろ司法の反動とその司法機能の形骸化を防ぐですね、市民的な努力が私は大事だというふうに思います。質問だ感想みたいなものなんですけども、全く今の感想に同感で。私は司法はですね、もっと我々市民との距離が空きすぎていると、その司法権の独立とか言ってるけども、本当はその、権力と行政とか立法と独立するのはいいけども、我々市民とはもっとですね、いろんな意味で交流とか、コミュニケーションがあっていいと。でその一つとして、私は判決があったらそれに判決に対するコメントを市民が自由にですね、もうどんどんその支援する、批判する、反対する、賛成するをですね、述べるような、そういう仕組みがあっていいと思っています。で今回も判決直後アクションでこれに対する思いをですね、書いてくれとで言って、それでいろんな人がまだまだ数は少ないですが書いてもらっています。でその数をやっぱり、その中身をですね、多くの人が共有することによって、また自分たちのなんか考えや理解が深まるし、判決に対する評価も変わってくるんで、そういうなんかその、私はさっき言いました、判決は未完であると、で完成させるのは我々市民の力しかないと、でその市民が表現する場所、もう一回市民自身が、なんていうかな、言ってみれば、再審をするっていうか、改めて裁く場をですね、そういう広場を作ることが実は大事 で、それは決して国家機関になる必要なくて、民間のですね、そういう場でもいいと思ってて、ちょうどノーベル賞が日本の文学賞よりも権威があるようなものなのは民間のですね、賞だって、きちんとやっぱりそれはまともであれば、日本の文化賞なんかへでもないようなですね、素晴らしい賞ができるわけなんで、そういう意味でやっぱり我々自身の手でですね、判決を批判し評価するような、そういう広場をですね、今作ってますけれども、もっともっとそういった広場を作っていきたいと、あるいは行く必要があると思っています。ちょっとすみません。働きまして、まずいと思います。この裁判で、まあ、さっき柳原さんが非常に分かりやすくおっしゃっていただけたんですけれども、この事実認定というか、事実判断の問題ですね、でこれがやっぱり非常にはっきり出てきたということを、やっぱり大きく知らせていくっていう、全国にも知らせていくということが必要だと思うんですね。でこれはですから、郡山の問題だけでなくて、非常に普遍的に今福島を中心としたこの地域だけでなくて、関東圏からさらに広くですね、全国どこにいてもやっぱりこの問題は今いつ明日は我が身というか、いう問題だろうと思うんですね。私は岐阜ですが、すぐ隣に福井があって14基、日本最大の原発銀座があるわけです。で一番近いところは27キロっていうところに住んでるわけです。で1時間も経たないうちに、まあ、事故があればそのブルームがやってくる。そうでなくても通常運転でも原発は常にその危険な放射性物質を出し続けているわけですね。
でそういうことの、低線量被曝っていう低線量、特に内部被曝ですね、このことの認識っていうのはまだまだ日本では少ないものですから、このことをやっぱり知らせていくことが一つどうしても必要だと。そういう意味で今度の判決っていうのはやはりすごくいい中身をはらんでるんだっていう、その柳川さんの説明に非常に感銘を受けたわけです。それでこれからのこと、さっき本格的な裁判って話もちょっと発言の中にあったかと思うんですが、どうするのかということですよね。そこはちょっと伺いたいんですけども、私としてはですね、今脱原発とか卒原発とかってことは言われてきたんですが、今一番必要なのは脱被爆っていう、そこのところで、手をつなぐと。で支援法を頑張ってやってきた人たちもいますけれども、やはりその移住すると、移り住む、汚染の少ないところに、あえて汚染が少ないって言うんですけど、汚染の少ないところに、集団で、コミュニティを保ちながら家族を分断させないように、地域の人間のつながりを保ちながら移り住む、その権利を保障するっていう、この戦いがどうしても必要だと思うんですね。今でも実際はですね、ものすごい勢いでその福島に戻れというのがもうどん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 となされて、福島は封じ込めなんですよね。例えば双葉町が過疎に出てました、役場も出たわけですが、6月にはもう、いわきに戻されると、戻してくる。役場の職員も本当に困ってますというふうに、率直なところ役場の職員の方も家族の方もそういうふうにこう言ってるわけですね。でこういう事態が今どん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 さらにこう深刻化してきてると。でこの問題とどう立ち向かうのかってことがやっぱり今我々に問われてると思うんですね。でそういう点で、柳原さんがこれは市民運動だと、市民がやっぱりその裁判の結果を生かしながら運動で展開していかないといけないんだってことをおっしゃったんですが、でそういう点で、国際的な連帯共同と申しますか、そういうものを得ながら、これは人民なんていうんですか、民衆法廷というか、ようなやり方もやりながらですね、現に日本で走ってるやつもあると思うんですが、その辺のところのこれからの展望をですね、それをどんなふうに弁護団としては、あるいは原告の方たちがいらっしゃればどんなふうに考えていらっしゃるのか。で特には原因者責任ですよね。この原因を作った日本政府と東電といったんですが、後ろに東芝がおれば、日立、それから三菱、それから大成、鹿島とか、スーパーゼネコンと言われている、大企業、さらに、その後ろに、大手の銀行もおるでしょうし、そして IAEA がいて、アレバがいて、世界的なその原子力産業はこの後ろにくっついて、とにかく福島に封じ込めて、何事もなかったんだと。で早野龍吾さんが最近出した論文なんか見てると、何もないと、もう大丈夫だっていう論文なんですよね。それを出してるじゃないですか。非常にああいう形でですね、やっぱり非常にこうなんかもうこのこと終わってしまって、もう収束してしまってるんだと。何も問題はなかった、甲状腺がんが出てもそれは関係ないんだという格好で来てるわけですね。これをどういうふうにこの跳ね返していくっていうか、どういうふうにこれと我々は立ち向かっていくのかということで、この裁判の成果というのは非常に大きいんだろうと思うんですが、その辺のところのちょっと話が大きくなりすぎた、大風呂敷という人もいますけども大風呂敷になっちゃったのかもしれないんですけど、どうするのかっていう、そこのところのちょっと弁護団としてのお考え、戦略的なものをぜひお聞かせいただきたい。よろしくお願いします。どうも、私はそういう戦略的な思考にかけてましたよね。もうちょっと本当に真面目なとか本当に真剣な話、一回きちっと時間取ってですね、戦略を練りたいっていうのが率直なところですね。本当にもう国の方は組織的にもう本当に段取り踏んでやってきてまして、本当になんて言うんだろうな、どこから手をつけていいのかわからんっていう状況になりつつあると思うんですね。ただ私たち、特に私たち法律家ができる仕事ってやっぱり事実をきちっとその突きつけるっていうことが私たちの使命だと思ってるんで、それをできれば裁判を続いてやるっていうことしかないと思ってるもんですから、それ以上の大きなその政治的な活動っていうのはやっぱり先ほど田島さんが言われた通り、もう少しこう連帯を大きくしてやっていくしかないかなと思ってるんですね。で残念ながら私とか
私、まあ、私はじゃない、私はあまりそういう戦略的な思考っていうのはなくて、ピンポイントで何かやっていくっていうタイプのものですから、本当にその辺は何かこうじくじたるものあるんですけど、なんとかせんないかんなと思うだけで、なかなかもう一歩アイデアが浮かばんっていうところですね。私もあんまり高田さんと変わらないタイプなんで、特に違ったことは言えないんですけども、ただ私が思うのは前からそうなんですけども、例えばその東電の損害賠償の裁判やりませんかって言われたりとかですね、まあ、刑事告訴の責任追及のことやりませんかって言われたときに、いやもちろんそれは必要だしやるべきだと思うんだけども、やっぱり今すぐやらないと、さっき言ったその不可逆性、取り返しつかない問題と、あとからでもできる問題っていうか、やっぱあって、やっぱそうすると子どもの命、子どもに限りませんけども、やっぱ命の問題をやっぱ最優先で考えないと、もうこれはもう待ったなしなんで、それでまあずっとこのことをやってきたというのがあります。で、例えばその責任追及の問題は本当にもう極端に言えば、もうなんかその相手が死んでも墓を暴いてでもやるつもりでですね、やればいいと思ってるので、もうなんていうか、その必ず最後まで追及するかなということだけは見失わないでやりますけども、ただ今はそのすぐやらなきゃならないことをやっぱり考えると、この避難の問題ことをやっぱりなんとかそのやりたいと、で、まあ、そのためにもっともっと多くの人たちと手を取り合いたいんだけども、やっぱりさっきも言いましたように、収束させるという方向でのあれがどんどん進んでいって、目に見えないためにもう 3.11 前と変わらないみたいに普通に見えてしまうところで、多くの人がもうなんかいいんじゃないかというふうに、だけども、まあ、放射能は間違いなく注いでて、そこはもういや私はもう自然選択の原理というか、要するに放射能を見くびった人はもうくたばるよというのが放射能の残酷な過酷なやっぱり法則なんで、やっぱそこでやっぱり本当にくたばるようなことはしたくないし、特に罪のない子どもたちにはそんな思いさせたくないので、そのことをですね、まあ、ちょっと、まあ、少しでも一緒に考えながら輪を広げていくしかないと思ってて、あまり威勢のいい話は言えないんですが、まあ、これまで通りやってきた取り組みを皆さんとまた引き続きコツコツと輪を広げることを、しかもこれからは世界に向けてもですねやり続けるってことで、なんとかこの願いを実現に向けてちょっと取り組むってことをまた続けるっていう感じで、すいません、あんまり大したことは言えなくて。時間がそろそろ短くなりましたので、あともね、すみません、時間がないところ、万の保全のことにしか過ぎないんですけど、提案をしたいのですが、実は会の ML で24日に判決が出た直後に黒岩さんが提案をされて、私もそれ全面賛成をしてちょっと書いたんですけど、それはブックレットのね、改訂版というか、その2つ目のブックレットを出すべきだと、まあ、それはある程度ちゃんとしたその今後の運動の展望が出ないと書きにくいということはあるでしょうけれども、判決の中身をきちっと出して、でこれはいつやるかって言ったら、テレビで流行りのことで言えば今でしょう。申し訳ありません、これを最後の質問にさせていただきます。今度5月の27日か28日に国連の、人権理事会の特別報告者のアナント・グローバーさんの報告書ができると、まあ、それで、記者会見をジュネーブでやったり、まあ、日本でも同じようなことをやるんじゃないかということなんですが、柳原弁護士は直接、ジュネーブにも行かれて、グローバーさんとも、報告書にも関係されていると思うんですが、この裁判の内容はですね、この判決を踏まえてどの辺を一番こう、きっちりこう伝える何を一番こう PR するというかですね、緊急の課題として、事実判断に基づく内容なんでしょうが、どの辺を一番、このグローバーさんの報告書に合わせてですね、訴えていきたいのかということを考えています。
特にその目新しいことはないんですが、これだけきちんとその子どもの命が危険である危ないということを認定したにもかかわらず、いわゆる、倫理の問題としてですね、子どもの命を救う必要はない、自分でやればいいというようなですね、そういう、放置するような判断を出したということに対して、本当にこれがその、日本人として日本人の、その、倫理としてですね、もう本当にこれはもう恥ずかしくて、もう世界に顔向けできないぐらいのことをですね、今感じていることをですね、もう一回その世界中の人に知ってもらって、日本政府や福島県や郡山市が世界に顔向けできないことをしているということをですね、改めて強調したいということで、まあ、そういうことを訴えたいと思っています。判決直後に APE を通じて世界に報道されたんですが、ここまで事実と判決内容を分析した報道ってなされてないと思うんで、世界にこういう判決なんだというのをもうちょっと詳しく発信をして、世界の人権機関がおそらくヨーロッパ的な感覚で見ると、これは大変な子どもの権利侵害だということで反応があると思うんで、やっぱ外圧を少し使うしかないのかなと思います。あと、法律雑誌にもやっぱりどんどんこの判決は出して掲載して、専門出してですね、法律家の反応というか反響は呼び起こしたいと思っています。よろしいでしょうか。いやし今予定すいません、どうぞ。いや、皆さんから賛同が全然出ないので、黒岩さんと私が賛成ってやっただけで、おそらく24日後、みんなバタバタと、いや、同じことを皆さん思ったんだろうと、やっぱりぜひ、はい、分かりました、はい、真面目に考えて、真面目に考えて、では、本当にこれで最後の。地球の子ども新聞の学と申します。柳原弁護士さん、本当に今回、大変なお働きをしてご苦労様かなと思うんですが、ちょっと発言を初めの冒頭の発言と、それからイラク訴訟の話をちょっとされたの で僕はこの判決について、イラク訴訟のに関しては、平和共存権というものが明文化されたということで、これは今後の裁判にも使えるなということで、上告しないであえて確定したというふうに聞いておるんですが、この仮処分の場合というのは、例えば、すごく行政に対する解決ということを、事実認定に関しては働きかける、非常に有効な内容が含まれているんですけれども、はじめにイラク訴訟のことを例を引いたので、一つの方法として上告をせず確定をさせ、で別の被災者のことで同じような裁判を起こすというような、集団訴訟的な形で持っていくというようなあり方もあろうかなと思うんですけれども、そこら辺をちょっとお考えになって、随学訴訟のことを挙げたのかどうかということを聞きたいんですが、仮処分はですね、仮処分の手続きというのは、さっき言った迅速解決というのは前提になるものですから、原則二審制なんですね。高裁の判断でほとんど止まってて、最高裁には特別上告という制度しかなくて、本当に憲法違反だけしか言えないんです。で、先ほど柳原さんがこの決定は憲法のことに全然触れてないのが不満だということを言ってたんですけども、憲法のことは全然触れてないもんですから、憲法違反も主張できなかったとかあるんですけども、特別上告してもほとんど最高裁ってのは水だり判で返ってくるだけなものですから、やっても意味ないなと、負ける却下決定を重ねるだけでも意味ないなと。そうであればちょっと別の方向で別の訴訟を考えた方がいいんじゃないかっていうのが、弁護団の一致した意見だったものですから、今回これについては裁判を起こさなかったってことが、上に上げなかったってことがあるんですけど、そういう点でちょっと制度も特別なんですけど、はい、柳原さんよろしいですか。本日はたくさん
集まっていただきまして本当にありがとうございました。感謝の気持ちでいっぱいです。ここでですね、4月の24日判決が出ましてから世界中からそれから日本もちろん日本中からたくさんのコメントをいただきました。2つばかりコメントを紹介させていただきたいと思います。先ほど遠慮批判で素晴らしい先輩を演じてもらった、なんだっけ小島にですね、千葉哲也さんからのコメントをお願いしたいと思います。千葉哲也さんのコメントです。読まさせていただきます。あの震災の時、あの原子力発電所が水素爆発を起こして放射性物質がばらまかれてしまった絶望的瞬間を目の当たりにして何よりも真っ先に頭をよぎったのは後世の日本の国の担い手であり僕たちの尊い宝物である東日本の子どもたちに対する深い懺悔の気持ちでした。絶対起きないと言われていた絶対にあってはならない事故を起こしてしまった。日々の忙しさにかまけて見過ごしてきた我々大人がその責任からは決して逃れないられないならばせめて今子どもたちにできる全てのことで償わせてもらいたい。この国は今そんな子どもたちをなおざりに他の何を大事にし何を守ろうとしているのかすでに取り返しのつかない過ちを犯している。罪深い我々大人たちはもう二度と子どもたちを裏切ってはならないのです。千葉哲也、以上でございます。それでは、小出博明さんからもメッセージをいただいておりますので代読をさせていただきます。原子力を進めてきた国もマスコミも福島の事故を忘れさせようという作戦に出ている今、それでも今日の集会とデモにご参加くださる皆さんがいることをありがたく思います。原子力をここまで許してしまったこと、福島原発事故を防げなかったことについてはもちろん私にも重い責任がありますが、日本人の大人にはすべからく責任があると思います。ただし子どもたちには何の責任もありません。そして子どもたちは被爆に敏感です。このままいけば大人に責任のあることで子どもたちに犠牲を一手に負わされることになってしまいます。自分の責任は自分で果たす、他者に犠牲のしわ寄せをしないでいきたいと私は思います。そのためになすべきことは山ほどありますが、汚染地の子どもたちを国家の責任で疎開させることも必要だと確信します。2013年5月7日小出博明、本日は本当にありがとうございました。ぜひたくさん拡散していただいて、集団疎開裁判を応援していただいて一刻も早く子どもたちを救い出したいと思います。よろしくお願いいたします。8時までに完全退室ということになっておりますのでどうぞよろしくお願いいたします。じゃあこれ、はい、それとはいはい、うん、はい、あと、うん、チラシもちょっと一緒に見ちゃってもらっていいですか。はい、新月川です。あ、どうも、つけちゃいます。はい、紹介です。いやいや、お名刺に、はい、それは。
いや、本当だ。それありますし、ネットでも書いてある。